こんにちは、隙間のリリーです。未来を生むためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はハワイ語の短い会話文をたどりながらハワイ語の基礎的なところをご説明してみたいと思います。朝学生と、生徒の、挨拶の会話文なんですけども、カイポ生徒ですね。アロハカカヒアカエケクムここが呼びかけですね。先生にアロハカカヒヤカグッドモーニングおはようございますと挨拶しています。それに対して先生が答えます。ケクム答えます。アロハカウアエカイポカウアっていうのは私とあなた挨拶文でよく使われますね。ここでもエカイポとカイポに呼びかけるときにエが使われています。そしてペヘアオエこれは調子はどうっていうぐらいの挨拶文なんですけども、ペンヘアが How どのようにっていうような意味合いで、おいあなたはどんな調子ですかと、尋ねています。こんな風にどのようにという述語がまず来て、おいあなたという主語が後ろに来る。これがハワイ語の基本的な語順です。続き見てみたいと思います。ペヘアオエと聞かれたカイポが先生に答えます。カイのはマハロ。カイはグッドですね。私会うはカイですと。こんな風に述語がまず来て主語が続きます。そしてカイポは先生に同じように尋ねるんですね。おえところであなたはと。ペヘアおえ調子どうですかと。この時のこの大きなおはところであなたはとあなたをこう強調している言葉です。よく大きなおは主格マーカーとか、主語の印っていうような説明がされたりすることもあるんですが、まずは強調する言葉と覚えておくといいと思います。というのは主語になるかどうかはもう位置で決まってくるんですね。なのでまずは強調の言葉と覚えていただきたいかなと思います。そして先生が答えます。ペヘアオエと聞かれて先生かいはい調子いいですよと答えています。次行きたいと思います。しばらく会話が続いた後、お別れの言葉ですね。カイポが先生にアロハアーフイホーエケクム先生じゃあさようならと言ってるんですけども、このアーフイホーがSee you againみたいな意味なんですね。フイは集まる、またこう一緒に出会うということですよね。ホーはアゲンまたとかニュー新しいという意味もありますけども、新たにまた会うと。では何々までっていうような意味合いがあるので、また会うまでって感じなんですけど、直訳するとこれで「See you again」またねまた会いましょうさようならの意味合いになります。でそれに対して先生が「I アフイホエカイポー」と答えています。今日お話ししたところを簡単にポイントをまとめてみたいと思います。まず呼びかけの絵、これはメレでもよく使われますね。絵の後ろに、今日みたいにエケクム普通名詞が来ることもあるんですけれども、固有名人の名前とか地名とか、呼びかけの対象の名前が来ることも多いですね。呼びかけの絵、そして強調する大きなお、メレでもよく使われると思うんですね。強調したい言葉に大きなおがつくことが多いです。そして述語は前、ペヘオエのペヘアが前に来ていたりとか、毎回ノーアウト、毎回グッド良いという言葉がまず来てた、そんな感じですね。述語は前、そして説明する言葉、小食語は後ろ。今日の例文で言うとフイホーのフイの後ろにホーが来てた。集まる再びと、日本語だったら再び集まると、再びが前に来るところなんですけれども、ハワイ語は説明することが後ろから続くのでフイホーとホーが後ろにつきます。
この辺りのことだけでも意識すると、目で読むときにかなり助けになるんじゃないかなと思います。目で読むためのハワイ語ミニ講座、終わります。